ゆで鶏の味噌漬け焼きです。はい、鶏もも肉の、ね、美味しさと味噌はとても相性がいいんですね。で、ゆでてから漬ければですね、焦げつかずにこんがりと焼いて失敗なく美味しくいただけますのでね、ぜひ試していただきたいです。そうですか。なんかこう鶏肉って生のままなんか味噌につけるイメージがありますけども、まあ、一般的にはそうですね、ただそうするとですね、どうしても焦げやすいんですね。ご家庭では難しいと思います、真っ黒に周り焦げちゃって中が生だったりとかね、でもこれですと一回茹でるんで、絶対失敗しないです。火を通してから焼くんでね、絶対美味しく仕上がりますんでね。さあ、まずは鶏肉の下ごしらえ、これ下物ですね、これは先ほどと同じようにね、小骨のねチェックをして筋切りして油も取った状態です、ね、でこれをですねまずね煮ていきますね。はい、お鍋にですね、まず煮るんですね、鶏肉を入れて、でお水をまあかぶるぐらいにこうね入れます。はい、これはひたひたになるぐらいまでですね、もう鶏肉が浸かればいいですよ。はい、で少しねここにお塩をね入れて、入れといた方が美味しいです。これはまあね鶏肉の旨味が逃げないような作用がありますね。でこれを火にかけていきます。はい、で弱火で10分間ほどコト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 煮ますね。沸いてきたらやっぱり鶏肉っていうのはこう水から茹でるのがいいんですか。そうです、ゆっくり火を入れた方がジューシーに仕上がりますから、グラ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 沸かすとパサつく原因になりますから、ね、弱火でコトコト10分煮て、でそのまま煮汁につけ、ね、はい、つけて冷まします。そうすると余計しっとりします、ね、なるほど、そこだけ気をつけていただければ絶対失敗しない、さあそしてこちらが冷ましたものになります、もうそのままね、茹で汁ごと冷ました状態、もうしっとりと仕上がってますよ。ただこれをね味噌床につけていきますんで、まず水気はねしっかり切ってくださいね、でないと味噌の味が入りづらくなりますんでね、もうこれで鶏には、だいぶ火が通ってるわけですね。いやもうほぼこれ入ってるんですよ、要はこれでもう茹で鶏になってますんでね、もう食べられますからねこの状態で、でここに味噌を、塗っていきますけれども、こちらがですね、味噌を作りましょうね、お味噌にですねお酒、味噌が 80g、 お酒が大さじ2、お砂糖ですね、これも大さじ2です、これよく混ぜ合わせてください、これお味噌はどんな店でもいい、味噌でもいいですか。そうですね、お好みで今日は単色系のね信州味噌系のを使ってますけれども、白味噌でもいいですしね、でこれ何でもつけられますから覚えておくといいですよ、この配合、いろんな他のお肉つけても美味しいですからね。そうしましたらこれをですね、バットとかにこう下に敷いて、もっとなんか大量のお味噌でこうガッツつけ込むというわけではなくて、要はもうね全体にこうなすりつけるっていうイメージです。つけるというのはね、これはこんな感じで簡単ですね、手頃ですね。そうなんですよ、これでだいたい一晩6時間以上冷蔵庫にね、こうラップをして入れといていただきたいですね、こういう感じで冷蔵庫に入れておきます、6時間以上置いた、これが置いた状態ですね、このお隣にあるのがこちらが一晩漬けたものです、でこの味噌を拭ってこれから焼いていきますけれども、もうねこの状態で一応食べられることは食べられるんですよ。あ、もう火が通ってますもんね。そうなんです、火通ってますからね、鶏の味噌漬けになってます。ただやっぱ皮目がパリッとしてた方が美味しいじゃないですか。そうですよね、なのでこれをフライパンで焼いていきたいと思います、さあこれを焼いていきます。今皮の方が下になってるんですね、皮目からねサラダ油を敷いて、でこれ弱火でだいたい2分間ほど、強火ですと焦げちゃいますからね。確かに火加減難しいですよ ね、弱火でね2分ほど焼くと、あ、美味しそうですね。やっぱこれぐらいの焼き色欲しいですね。しかもこうひっくり返した時にこう味噌の香ばしい香りがふわっとしますね。この味噌の、焼けた香りが美味しそうでしょ。で裏返してだいたい 1、2分、要はもう中が温まればいいですから、これなら私も失敗しないぞ。これ失敗しないですよ原さん、これ失敗したら原さんおかしいです。そうですね、こんな感じでね焼いていってあげます。こう茹でてから焼くんですよね。そうです、茹で鶏ですから短い焼き時間 で絶対焦げつかないで美味しく焼けますからね。周りは焦げてるのに中に火通ってないってあのジレンマが、それが陥りやすいミスなんですよ、皆さんね。じゃあこんな感じですね、これもね冷めても美味しいですから、お弁当に入れたりとか ね、これも白いご飯がすごい進みますよ。そうですよ ね、茹でてしっとりしてね、ちゃんと中にも火が通って、周りに美味しい焼き色がついて、このなんか茹でてから焼くっていうのは笠原さんが編み出したというか。そうなんですよ、やっぱね生の状態でつけて焼くと本当ねプロでも難しいんですよ、周りが焦げちゃったりとかしてね、で簡単にできるね方法はないかなと思って編み出した技ですね、プロでも難しいって聞いてちょっと安心しました。そうなんですよはい、じゃあ盛り付けましょう。このまま食べても美味しいんですけれども、ちょっとねさっぱりと今日は
大根おろしをね添えて。大根おろしが適量です、はい、でちょっとピリッと一味唐辛子でも効かせて、はい、あとはお好みですだちをね絞ったら、はい、1/2個添えます。完成でございます。美味しそう。ゆで鶏の味噌漬け焼き出来上がりです。これ火を通すことによってこの照りも美味しそうですね。美味しそうですね、あとこの焦げた香りってやっぱね、いや本当日本人好きでしょ、食欲をそそりますよね。香りだけでご飯食べられますいただきます。ああ、うん、これも皮パリ中ジューシーですね。中ジューシーね。本当にこの味噌の甘い感じがこの鶏肉の旨味とよく合うんですね。合いますね。鶏と味噌は相性いいですね。これは本当にお弁当に入ったら嬉しいです。最高ですねではおさらいです。ゆっくり茹でてしっとりと仕上げたゆで鶏に味噌だれを塗って一晩漬けます。そしてさっと焼き目がつく程度に両面を焼くだけです。